はい、よろしくお願いします。今回は高校数学数3の分数関数とそのグラフ丸1をお送りします。で、ここからですね、数3新しい章のスタートとなります。で、最初はグラフを書く全近線求めるが3問ありますので、一回ね、ここで動画を止めていただいてチャレンジしてみてください。で、やってもらった後に不安だったり分かんないのがあれば、今からね、自分が全部解いていきますんで、聞いてもらえたらと思います。いいかな。では、早速ね、まず1番からやっていきますので、どうぞよろしくお願いします。よし、じゃあ行きましょう。で、まず分数関数っていうことで、まあ分数の関数ですね。まあこういうのが該当するんですけど、で、まず1番からやっていきます。で、1番はですね、これちょっと変形書き直すと、ここでいっか。これ2分の1をですね、分子に乗っけてしまって、これ x 分の2分の1と同じなんですよね。ちょっと違和感ある書き方をしてますけど。で、つまり、分子、上が2、あと分数にはなっているんですが、これ下書くか。中学校だったら y イコール x 分の a だね。で、高校の参考書は多分 k の方が多いと思うんですけど、まあ、この形です。つまり、反比例です。中学校の時にやったやつね。だからこれ反比例なの。下に2がくっついてますけどね。だから反比例のグラフ書けばいいじゃんっていう話で終了です。で、全近線は、まあ、中学校の時のね、反比例のグラフを思い出していただければ、今回、まあ、比例定数っていうやつね、中学校で。比例定数が正なので、ここです。第一象限と第三象限にグラフが来ます。で、まあ、それが第二、第四に来たとしても、X 軸と Y 軸にくっつかないですよね。だからそこが全近線になると。つまり、今回の1番の全近線は、軸なんで、x イコール0と y イコール0。これが全近線になります。で、予備知識、まあ知識として、このね、比例、反比例のグラフ、つまり全近線が軸、x 軸、y 軸のグラフのことを、まあこいつね、のことを、直角双曲線、というので、まあ、よかったら名前覚えておいてください。おそらく教科書とかにも載ってると思います。では実際グラフ書いていきましょう。で、まあ、これはもうフリーハンドでいいかなと思うんですが、まあ、こんな感じ。ちょっと差が入っちゃったね。で、まあ、こんな感じかね。で、先生のタイプにもよると思うんですけど、この直角双曲線の時は、右側と左側、それぞれ一箇所座標を書き込んでおけば間違いないかなと。なんか片方だけでもいいよっていう先生もいるらしいんですけど、まあ、一応不安なんでね、両方入れます。で、これは、まあ、基本的に x を1ってしてしまえば、y イコール2分の1ってすぐ計算できますよね。代入すればいいんで。だから、ちょっと広いとこ行こっか。この辺からぶつけよっか。x が1の時に、2分の1ですよって。で、1の2分の1だったら、まあ、反比例になってるんで、逆も同じですよね。マイナス1の時、ちょっとね、俺の図があれだけど、マイナス2分の1になるので、まあ、それぞれ入れておけば OK かなと思います。まあ、これは反比例なんでね、まあ、あんまりもう肩の力抜かずにこんな感じでいきましょう。で、まあ、2番からが、まあ、高校の数学やなって感じがするんですけど、まあ、こうなります、形が。で、これはですね、個人的にはまず全近線から求めてください。で、答え書いちゃいます。2番の全近線。で、まず書いちゃいましょう。これ、x イコールマイナス3と y イコールマイナス1が全近線になります。で、これどっから判断するかっていうと、ちょっと切れたけど、まあ見えるか。まずですね、ここです。x にくっついてるこのプラス3。こっから x、このね、プラス3の符号を変えてものが全近線になります。x イコールマイナス3です。で、あともう一個ここ。ここの数字は符号を変えないで、これが y の全近線になります。で、これはですね、今まで関数を平行移動させる問題いろいろあったと思うんですけど、平行移動って、例えば x 軸方向にマイナス3移動したかったら、x プラス3を代入するじゃないですか。これも平行移動でずっとやってきましたけど。で、今それをやってます。もともと x だったら x 軸。y 軸だ。x イコール0。これが全近線なんですけど、それを
X 軸方向にマイナス3動かしたの。つまり、やっぱ X イコール0だ。ごめんね。X 軸方向にマイナス3移動してるから、だから X イコールマイナス3が全近線になるんです。全近線が平行移動してるイメージで持ってください。で、こっちに関しては、これ実はもともと、ちょっとこっち飛ぶよ。こっち、左辺に持ってくると、Y プラス1だったんです、もともと。まあ、右ちょっと書きませんけど。だから、こっからこっちに持ってくると、Y 軸方向に、この符号を変えるから、マイナス1。全近線が動いたよ、と。でも、もともとこの形で出されることが多いので、こっちに持ってきた場合、符号を変えないでいいから、この形だとね、X 軸、まあ、X でと全近線は、ここの符号を変えたもの。Y の全近線は、ここの符号を変えない、そのまま、という風になります。まあ、もともとがこういうことがあるんだよって覚えてもらえると、まあ、ミスりにくいかなとは思います。だから、全近線先に書き込んでしまうと、y イコールマイナス1なんで、はい、曲がったけどね。書き込んどこか。y イコールマイナス1と、x イコールマイナス3なんで、よいしょ。ちょっとごめんね。x イコールマイナス3。この青が全近線になります。で、あとは、ここです。ごめんよ。この数字がプラスになってれば、こっちと同じ。第一象限で言うけどおかしいけど、右上と左下に関数が来ます。いいかな？グラフとしては反比例と同じで、双曲線の形になるので、だから、こっちと、あとこっちなの。で、さっきはこうやって右と左に座標1個ずつ打ったんですけど、基本的に全近線がずれた場合は、X 切片と Y 切片、つまり X 軸と Y 軸にぶつかるところの座標を入れたらいいです。だからこっちぶつからないんで、こっちはあんま座標入れなくていいかなと思います。先生が入れろって言ったら入れて。で、こっちですね。で、どうやってやるかっていうと、まずは X に0を代入します。自分はね、0を代入する。そうすると、これ3分の0入れるから。3分の3引く1で0になるんですよ。つまりこれ0の0で原点通ることがわかるのね。いい？だから原点を通るように、ほい。ちょっと苦しいけどね。よいしょ。こういう風に書きます。で、今回は原点通ってるんでね、これを書いておけば問題ないかと思います。もうね、自分の手でがっつり消しちゃったけど。まあ、やり方の順序はね、人それぞれあると思うんですけど、まあ、基本的にはこの形、出てきたら、全近線、まず求めます。で、グラフに書いてしまう。全近線を。で、あとは右上左下なのか、右下左上なのかを書いてしまって、書くときに、X 切片、Y 切片を意識しながら書く、っていうことをやれば OK、っていう感じです。では、最後もね、同じように行きましょう。まあね、さっき説明してるんで、ここはざっくりじゃねえや、サクッと行きたいね。まず、X の全近線が符号を変えるから、X イコール1です。で、Y の方は、ここの符号を変えないんで、Y イコール2。これが全近線になります。で、書き込んじゃいましょう。X イコール1なんで、よいしょ。ちょっと下に持っていこうか。X イコール1と、Y イコール2。よいしょ。これが全近線。で、分子に載ってるのが3なので、右上と左下に書きます。で、右上は X 軸、Y 軸両方ぶつからないので、まあ、意識せずに、こんな感じじゃねっていうので大丈夫。よいしょ。で、問題はこっちですね。で、まず X に0を代入します。まあ、自分はね、X に0を代入すると、まあ、書いておこうか。0。入れると、マイナス1分の3、つまりマイナス3プラス2だから、0のマイナス1ってわかります。つまり、0のマイナス1だから、ここを通る。Y 切片マイナス1ね。で、もう一個です。Y が0の時。こっちね。で、こっちの解き方はですね、まあ、いろいろやり方あるらしいんですけど、自分がよくやってしまうのは、0入れるじゃないですか。で、そうすると、プラス2を俺こっちに持ってきちゃって、ちょっと整理すると、まあ、こうなるんですよ。で、こうなって、まあ、罰掛けってよく自分が言っちゃうんですけど、まあ、言わなくていいからね、学校とか言わないでね。こう、罰1分のマイナス2にしてしまって、まあ、罰で掛け算しちゃうよっていう。X イコール1になることは絶対ないんで、これ。全近線でね、あるから1にならないんで、絶対。
だから別にかけちゃっていいんで、こう×でかけると、マイナス2カッコ x マイナス1イコール3っていう風に入ってるかな、大丈夫ね。いいかい、×にこうかける、こうかけてこうかけてイコールで結ぶと。でこれを解くとマイナス 2x、 2やから1になって x イコールマイナス2分の1となります。つまりマイナス2分の1の0、まあ、この辺だよね、1の半分だね。もうちょっと大きくてよかったね。だからその2箇所通るってわかるので、おぉ、この2箇所通る。ちょっと待ってよ。難易度高えば。こら最後1曲がつきすぎた。全金線くっついたら罰やからね。こうなります。で、ここが1、嘘、マイナス1の、ここが、ちょっとか、あやったらこうかこうか。マイナス2分の1とか、書いてもらえればね、2つの切片入ってるんで、これで問題ないかなと思います。たださっきも言ったように、こっちの部分、切片が持たない部分も書けと。言われた場合は得点落としてほしくないので書いてください。そこはね、先生の指示に任せと合わせてほしいんですが、まあ、ひとまずやり方としては全近線求める、でグラフ書くときに切片意識しながら書くっていうのでやってみてください。では今回は高校数学数3の分数関数とそのグラフ丸一をお送りしました。また次回もね、グラフ書く問題やっていきますので、もしよかったら次回の方もね見てみてください。では今回はこれで終わります。以上です。ありがとうございました。最後までご視聴いただきありがとうございました。次回またグラフを書く問題なんですが、今回の2番3番の知識のところをね使いますので、まあ、そこね自分の力でできるぜってなったら、ぜひ次回の方も見てもらえたらと思います。ではまた次回の動画で会いましょう。お疲れ様でした。